冬の夜消えそうでもまだ残っている日がある。それはあなたの中に残っているもの。直感で気になる焚き火を一つ選んでね。小さく残る焚き火、安定して燃える焚き火、風を避けた焚き火、消えかけでも残る焚き火。当たってたらそっとチャンネル登録してね。小さく残る焚き火、手放さなくていいもの。ささやかな思い、小さいままで十分大切。安定して燃える焚き火、手放さなくていいもの。今の土台、無理に変えなくていい。風を避けた焚き火、手放さなくていいもの。自分を守る距離感、その選び方は間違っていない。消えかけでも残る焚き火、手放さなくていいもの。消しきれなかった願い、まだ残していていい。残すことも選択。当たってたらそっといいね&チャンネル登録よろしく。